あんたらリムルさんの国に戦争をふっかけただろう。あれがまずかった。あれでリムルさんの仲間にも犠牲が出たもんだから、あの人激怒しちまってるんだわ。何を言うかヘミフゼが。リムルとやらに顔が利くなら都合がいい。取りなすのも英雄の仕事であろう。なんとかせよ。カルロス卿、控えるのじゃ。いいか、まずは俺の話を聞け。俺は戦争の仲裁に出向いたんだが、それを聞かされて唖然としたぜ。国家の大義を貴様ごとき平民が語るでないわ。よいか、わしは控えろと言っておろう。このバカたれが。